週1回の筋トレで少しずつではありますが、成果が出てきているのかなというところで、早く体育館に行ってね、ダンクというものを動画に収めたいなというふうに思っておりますので、今日初めてこの月曜昼間にを聞いたというあなたもですね、ぜひこの暑苦しさに付き合っていただければなというふうに思います。で加えてもう一つ嬉しいのが、もう当たり前のようになってきました、じゅんさん今日も登場します。じゅんさんはですね、15歳で単身渡米、バスケット留学をしまして、いろいろなスキルだったりメンタル、基礎的なものをね身につけた後にここ日本に戻ってきまして、プロバスケットボール選手として大活躍で、その後はですね、このライジングテーパー福岡、今日は負けられない戦いがあるというふうにおっしゃいましたが、そのライジングテーパー福岡の GM を務めまして、で、退任されてからはもう個人で、全国を飛び回りながら子供から大人までバスケットの魅力、またプロの選手にこういったスキルコーチとしてね、いろいろな技術も教えているような、もう僕も大ファン、いろいろとお話をしていきますので、ぜひお付き合いください。僕がね、このラジオ始まる前に、じゅんさん、週1回のトレーニングでここまで飛べるようになりましたよっていうことで、KBC の会社内で天井がね、そんなにめちゃくちゃ高いわけではないんですけど、リングより少し高めかな、3メートル20センチぐらいあるかなっていう天井の高さで、今どこまで飛べるか見てくださいって言ったら、高さはいいと、ただジェフ、速さがない、ジャンプ力で高さじゃなくて速さの部分をちょっと指摘されまして、これはね、スラムダンクを読んだ方なら桜木花道のね、リバウンド三能戦で取った時の堂本監督の速いっていうね、セリフを覚えてるかもしれませんが、その速いっていうのが一体どういうことなのか、そういったことも今日はねお話をしていきたいですし、もちろん地元このライジングテーパー福岡、今日明日と滋賀戦同じブロックの、1位ですよね。それでいうと日本代表選手の川又選手っていう赤髪の選手、皆さんワールドカップに出てた選手覚えてますかね。そんな選手がいたりと、強豪なんですが勝てない相手ではない、むしろ勝てると思ってます。どういったところがポイントになるのかも今日はお伝えしていきますので、ぜひぜひ楽しんでってください。でメッセージ、そして X、今日はちょっと僕とじゅんさんのなんて言うんだろう、いかつめなベスさんがなんか2人で盛り上がってるのが、試合前に使う NBA 選手みたいだねってちょっと妄想しながらそういう日なのかな、ちょっとこう撮られることを若干意識した、今日はツーショットの公式 X に投稿しておりますのでチェックしてください。そしてその X を使った、あなたからのポストもお待ちしています。ですね、@KBC アンダーバー昼間に、これも全てアルファベット小文字です。@KBC アンダーバー昼間にをぜひフォローチェックしていただいて、何かポストする身長は2メートルぐらいね。だけどリバウンドをで、じゃあ誰がすごいかって言ったら、彼の予測する、この辺落ちてくる予測する能力はと、僕の時間3号線で何度も飛んで飛びましたね。なんだけどブルッてきたやつねもうブルーンなやつですね。相手監督にもやばい、速いと速い、高さ、いや高さでそういうことね。あれはだからチームに1人そういう選手がいると、リバウンダーっていう面でもでかいですよね。だから本当に4点プレーですよ、オフェンスリバウンドが取れるだけで。守って生まれたバネの能力と、あとは神経を鍛えるこのトレーニング、速さっていうものもじゃあリングタッチする時とか意識したらいいですかね。今の全部意識してください。今だから高さ出ました。第1フェーズは終了です。終わります。
じゃあ違うまだっていうね、途中になりましたけど、高さはね、そう高さはもう褒められてばかりたいと。桜木と一緒です。あ、じゃあ福ちゃんと一緒。両男のね、褒められてもっと褒めてくれっていう。そう福ちゃんと一緒のタイプ。彦石ではない福ちゃん。ちょっとね、いろいろと現実味を帯びてきてる中で、これを本当にライジングデファン効果とか、あの選手のプレーってこういうところ似てるなっていう風に見てもらえると、もしかしたらバスケットがもう少し身近なものになって楽しくなるかもしれないということに加え、吉田さんもだいぶ今仕上げてきてますよね。仕上げてきてますね。実はね。確かね。普通に昨日 LINE してて、潤さん明日ラジオいけますか？いつもだったら、あ、いけるよなんですけど、動画がポンポンって送られてきて、俺今意外に仕上がってるから。なんかすごい、僕に見せつけてくるんですよ。まあ仕上がってる。やってますね。やってますよ。見せてないだけで。ああ、陰で努力するタイプだ。どうですか、そのコンディションが仕上がってるんですか？まあ実は昨日ですね。はいはい。一昨日か。一昨日。息子の、アンダー15クラブチームの、3年生の卒業式がありまして、3年生を送る会と、で大人と試合をしようというところで、やっぱりその中でね、いろんなものをこう見せたいなってことを出して、でそのコーチも僕の元チームで僕プロ選手ので、大人5人でのチームを組んで3年生で試合しようって言って、やっぱり家でもなんですよ。してくれる感じじゃないですか。試合でね、なんかちょっと鼻につくの。当たり前なんですよ。さっき番組の一番最初にもお伝えした通り、やっぱりね、このバスケ界のレジェンドなんですよ。僕が買ってた雑誌にももちろん登場してましたし、皆さんバスケット選手だけじゃなくて、フラッシュモデルとしても活躍をしていた時代もありますから、トラックのコーナーの憧れの人なんですよ。対抗意識とかじゃないのか。対抗しても、僕はジェフと戦ったりしますけど、いや、強い、メンタル強い、自分にしますかっこいい、メンタル強い、メンタル強い。トヨタが必死で盛り上がってきた気がしますけれども、ぜひぜひね、この試合、もう3分ほどになってきましたけれども、いやー、でも、いろいろとトレーニングね、組んでいる中で、地道な努力を続ければ何かしら目を開くんじゃないのかなと感じておりますが、その、努力することの大切さを、潤さんこれ毎週言ってますけど、今、全国飛び回り、それはもう現役の NBA 選手たちの選手でやるそうですね。すげえ。どういうことを、ちなみに触りだけでもどういうことを教えそうですか？彼はね、得意なのはマイクロスキルっていう、いわゆるすごい細かい部分のところを教えるコーチなんですよ。カイリー・アービングも教えてるコーチなんで、ハンドリングのそのボールをこうスローと動かしてためを作るかとか、オフハンドの動きとか、オフハンドっていうのはそのドリブルしない方、逆の手の動きをどうするかとか、フィニッシュスキルとか、この辺の細かいやるんですよね。そういうのやりたかったなぁ、学生の時に。今日やってきたんですね、潤さんを筆頭に。だから前のイベントやった時も中学校にバスケット部がないとか結構それで悩んでた方の声も聞いたので、バスケットやりたいと上手くなりたいっていう子がいたらぜひ潤さんの SNS チェックして、もしかしたら参加する資格があるかもしれないので、ぜひぜひその夢を途切らせることなく、公園とボールが一つあればできますからね。福ちゃんでさえ空に向かってシュートをしたんだから。そうしてたこともあるんで、そこには空しかなかった。いや、本当に、もう今でも思い出される。でもフォームが綺麗だった。そのフォームが大事。でも本当に、またとないチャンスがもしかしたらあなたの目の前に訪れるかもしれない。どうしましたディレクター、急に爆笑してますけども。先生、僕の方はその子供たちのお声とか、もろもろまた報告しますし、今日明日のライブの前半福岡。マジで北九州なんで、みんなで行ける人は行って、ご飯を送って、パワー全開で、絶対に、レッツゴーレッツゴーパブ40周年記念大スタンプ発売中。題して、エグアナのスタンプ2、お疲れ様からお休みまで。日常会話で使えるものはもちろん、私の名前を取っておください。
育英会 AC ジャパンはこの活動を支援しています。子ども食堂ってみんなの居場所なんです。子供でも大人でも一人でも家族でも食いしん坊もおしゃべりも照れ屋さんも一緒に食べる温かさが笑顔を灯してくれるから、心をつないでくれるから、美味しいねって言い合うともっと美味しいんだよね。全国子ども食堂支援センタースリーズ。ねずっちです。みやこさん、リスナーさんからお手紙が届いているので紹介しますね。東京都にお住まいのペンネームほっこり七五さん、70歳女性の方。近日5歳になる孫の七五さんをお祝いしました。撮影を終えた後、お前さんに食事を楽しんでいた時のことです。孫が突然、しばしばばあばとつやつやばあばだと言い出したのです。双方の親族が集まっているものですから、孫からするとおばあちゃんが2人いるわけで、私がしばしばばあばだったのです。もともと年を重ねるたびに増えていく顔のシワに悩んでいましたが、素直な子供の意見だからこそ余計にショックで、せっかく七五三で撮影した写真も自分の目元の小じわや口元のたるみばかり気になってしまい、自分の顔を見ることすら嫌になってしまいました。あららら、これはショックですよね。同年代の方と比較された上にシワシワなんて言われちゃうと、悪気はないと分かっていても傷つきますよね。本当ですよね。でもこのお手紙にはまだずっと張り弾力のある潤ったお肌で、孫の言葉に妙に納得しました。後日そんな張りのある肌の秘訣を聞いてみると、世界初の新成分を配合したとあるクリームをおすすめしてくれたんです。早速使ってみるとびっくり。みるみるうちに乾燥しきったお肌がうるっくろに、目元口元の乾燥小じわもすっかり目立たなくなって、今では自分の姿にのおかげで目元口元の乾燥小じわが目立たなくなった。卵の皮を使った美容クリームで、18年の研究の末に世界で初めて抽出研究されている珍しい化粧品だそうです。今日はそのすごいクリームの紹介をしていきますよ。それはすごく楽しみ。それでは早速やりましょうか。ねずっちです。本日は世界初の新成分で、目元口元の頑固な乾燥小じわを集中ケアし、パッとふっくら目立たなくしてくれる目元口元のお悩みといえばで大人気の美容クリーム、玉肌濃密クリームをご紹介させていただきます。世界初乾燥小じわを目立たなくしてくれるの？はい、みやこさん、これを使うと7日間でほうれい線周り、目元口元の悩みにとのことです。7日間で消えちゃうの？詳しくはフューチャーラボ化粧品担当の加賀谷さんにご紹介していただきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。加賀谷さん、ほうれい線周り、目元口元の悩みが7日間で消える世界初の美容クリームなんですか？いや、本当に消えるんですか？はい、そうなんです。加賀谷さん、実際ものすごく売れてるんですよね。はい、おかげさまでシリーズ累計542万個を突破しまして、卵殻膜クリーム売上ナンバー1となりました。542万個も。はい。加賀谷さん、ちなみに目元口元のシワがひどくなる原因には何なんですか？原因はズバリ紫外線ダメージによる張り弾力の低下なんです。お肌の張り弾力が低下することでシワができてしまうんですよ。でも紫外線ってシミの原因ですよね。はい、おっしゃる通り、シミの主な原因は紫外線なんですが、実はシワにも深刻な影響を及ぼしているんです。そうなんですか。はい、紫外線には A 波、B 波という2種類がありまして、その中でも日常紫外線と呼ばれる A 波はお肌の奥深く深皮層にまで深刻なダメージを与えて、張り弾力の著しい低下を招いてしまうんです。特に皮膚の薄い目元や口元の小じわを増やしてしまうんですね。紫外線気をつけないと。はい、また紫外線というと夏のイメージがあると思うんですけど、実は季節問わず紫
した紫外線などが原因でできちゃった乾燥小じわを目立たなくすることができるんですよね。そうなんです。どうしてこんなことができるんですか？はい、この商品は卵の卵殻膜を使ったクリームなんですが、弊社の研究所は18年もの歳月をかけて卵殻膜から世界で初めて抽出に成功したロックス酵素というスキンケア酵素が配合されているんです。ロックス酵素、18年もかかったんですか？そうなんです。その世界初のロックス酵素がお肌をしっかり潤して目元口元の乾燥小じわをふっくら豊かにしてくれるんですよね。でも加賀谷さんね、ハリ弾力といえばコラーゲンとかヒアルロン酸が有名じゃないですか。確かに有名なんですけれども、ヒアルロン酸とかコラーゲンというのはあくまでも潤いを与えるための成分であって、肌本来の弾力をサポートすることはできないんですよ。そうなんですか。はい、その点ロックス酵素は例えば風船をイメージしてほしいんですが、空気の抜けた風船はツヤもなくシワシワで触っても押し返してくる力がないですよね。張りがないよね。しっかりと膨らんだ風船というのは表面がピンと張ってシワもなく弾力がありますよね。これがロックス酵素でも同じことが言えまして、風船を膨らませる力、お肌でいうとしぼんだ状態から張り弾力のある状態をサポートしてくれるんです。なるほどね。その肌本来の弾力をサポートするロックス酵素とヒアルロン酸やコラーゲンの潤い補給成分も全部入っているのがこの玉肌濃密クリームなんですね。コラーゲンだけじゃダメなのね。ロックス酵素によって初めて張りや弾力があって乾燥小じわがないお肌を目指せるっていうことなんですね。ありがとうございます。おかげさまで農芸科学技術賞を受賞し、